ぞ。うまい。虹旗ちっちゃいな。ダメか。ダメだな。入りづらいな。あ、なんか色が違う。あ、キジハタか。ここにもいるんだな。あ、来た来た。群れに入ったら余裕やな、やっぱ。一発や。これは、じゃあ、よし。よし。バレだ。なんかプチっていったな。
アジでかい。よし、でかいでかい。どんどん行こう。入れ食いスタート。ちょっとエンジンうるさいけど群れの上にいなきゃいけないんで、ああもうすぐ取れ。なんだこれ、次第。長い。ああ、でかいでかい。あ、なんでだっけこれ。食ってみる。すげえいっぱいいるよな。
ああ、うるさいなエンジン。乗ってた。ポール、あ、外れた。すぐ群れから出ちゃうんだねこれ。上がってこないぞ。よし、ちっちゃいな。そこまで大きいサイズじゃないな。口弱い。ほら、口弱い。ダメか。帰ろう。遅刻してます。
味味味味いいサイズいいサイズ